というわけで本日はこちら中野駅から徒歩 2,3 分中野サンモール内にございますキッチンジャンボさんにやってまいりました。いやー、なんでもこちらのお店都内でも珍しいトルコライス専門のお店ということなんですけれども徒歩の旅以来微妙にトルコライスにハマりつつある私、果たしてどんなお味なんでしょうか。それでは今日も張り切ってケッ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 。さあというわけで今回も懲りずにやってまいりました。いやー、こちらキッチンジャンボさん、トルコライス業界の牛丼チェーン店とでも言いましょうか。まあトッピングがむっちゃありまして、何と何を組み合わせようかなっつってむっちゃ、いや急に出てきたこの虎の絵何とかどうでもよくってですね、独特の注文方法、こうやってね紙に書いて渡すっていうんで、できれば券売機がありがたかったかな。それでは券もらってあげなさい。というわけでいただいてきましたけれども、いやー美味しかったですね。いやー本当ボリュームも満点で大満足ですね。まさに大人のためのお子様ランチといったラインナップでね、揚げ物もジューシーでもザクザクでしたし、カレーがね意外と本格的でトマトの酸味なんかも感じられて、いや一瞬でペロリでしたね。というわけで皆様もご興味ございましたらぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。といったところでまた次回の動画でお会いいたしましょう。本日はこちらキッチンジャンボさんよりお送りいたしました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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 バ